皆さんにですね、ちょっとこう連絡が、まあ、報告がですね遅れてしまいましたが、この度ですね、女子ゴルフペアマッチ、シーズン3でですね、小西ゆりプロと、今夜のちゃんのペアが見事優勝しました。おめでとうございます。ありがとうございます。まあ試合がない中でね、こう2人とも、まあ、すごくこうチームワークよく素晴らしいゴルフができたと思いますが、小西プロどうですか。いや、助けられて、ゴンちゃんに助けられて勝つことができました。謙虚だね。謙虚ですね。はい。で、私の方からお願いしてですね、小西プロにですね、まあ、この井上トルゴル大学をご視聴の皆さんにプレゼントをお願いしました。で、サイン入りボール2個ということで、ちょっと見せて。はい。お願いしたら、いろいろ書いてくれましたが、サインと、なんて書いてあるのこれ。女子ゴルフペアマッチ選手権シーズン3優勝 with コンちゃん。おお、すごい。ということなので、ご視聴の皆さん2名ですね、このサイン入りボールをプレゼントさせていただきたいと思います。まあ、これからですね、僕らも、まあ、みんな、我々、まあ、仲間というか、あの僕私の、コーチングさせていただいている選手でですね、沖縄合宿に入りますが、ゆりもね、はい、沖縄合宿ちゃんと頑張って今年のプロテスト合格を目指して頑張ろうね、はい、頑張ります。ぜひですね、ファンの皆様にも応援をお願いしたいと思います。今後ともお願いします。おめでとう。ありがとうございます。右肩に振り上げた時には、まあ、トップのポジションですね。このまんまフォローを出していくと、アマチュアゴルファーの皆さんにとっても画期的な、非常に価値のあるドリルだと思います。はい、今回はですね、フォロースルーについてです。まあ、フォローって結果的にですね、やっぱりプロゴルファーのフォローを見るとかっこいいね、いいフォローになりますよね。大きいダイナミックなこういう感じのフォロースルー、多くのアマチュアゴルファーの方は左の肘が抜けて、自分の動画とか写真を見ると、いや、なんで俺こんなかっこ悪い感じなのかなっていうふうにげんなりしているかというふうに思います。ではですね、まずじゃあどういう感じだったらああいうプロみたいなかっこいいフォロースルーが取れるのかというとですね、まあ、プロって結果的にああなってるわけです。これはですね、まあ、ちょっと考え方としてですよ、私のこの、まあ、釣り竿動作からのグリップの回、まあ、やりましたよね。まあ、もちろんこのグリップの取り方というのはボールを捕まえるため、要はスライス防止という意味合いが非常に大きいわけですが、この、まあ、ドリルにでもですね、大きなフォロースルーを取るエッセンスが実は隠されています。もう一度あのドリル確認しましょうね。右肩から左骨盤にかけて、こうタスキの方向に、前方方向に内輪を仰ぐようにグリップをしていくということです。ですから多くの方はこれをやるとですね、いつもよりは、若干こうフック方向を捕まえるような形のグリップになると思います。で、このドリル横から見てくださいね。これがまあニュートラルポジション、まあ、アドレスのポジションだとしましょう。右肩に振り上げた時には、まあ、トップのポジションですね。右肩に振り上げていって、えい、釣り竿を、まあ、振り下ろす、投げ下ろす、投げ下ろす。この時に最初のスタートのポジションよりも、えいって振り下ろしてきた時にクラブの先端部が当然スタート時よりは左腕とストレートの角度になりますよね。このまま、このまんまフォローを出していくと、目指すべきフォロースルーのイメージが出来上がります。もう一回いきますよ。振り下ろす、右肩から左骨盤に関して振り下ろす。この時にスタート時より、スタートのポジションはここ、右肩に振り上げたポジションはここ、そしてこれが振り下ろした時のポジションですね。そうすると左腕からクラブまでがスタート時よりは直線的になります。このままフォロースルーのポジションを取っていきます。要はインパクトというのは通過点なので、トップオブスイングからボールに向かって最大の出力、最大のエネルギーを伝えた、その後の動きというのは、この釣り竿動作をやった後の動きとそっくりな、まさに同じと言ってもいいようなポジションに入ってきます。ああこういう感じかっていうことを体感していただけると思います。普段
左の肘が引けて、ちょっとかっこ悪いなというフォロースルーを取っているアマチュアゴルファーの皆さんは、まあ、こんなイメージでやっていただけると目指すべきフォロースルーのイメージができると思います。じゃあちょっと打ってみましょう。このドリルやるとね、同時にスライス防止にもなりますから、アマチュアゴルファーの皆さんにとっても画期的な、非常に価値のあるドリルだと思います。はい、右肩から左骨盤に振り下ろしていって、ここかって感じですね。こういう感じか。では行きます。じゃあ振っていきます。気持ちいい感じ。もう一回行きます。打ち抜くって感じですね。はい、仰いでグリップも確定できますよね。このまま振り抜いていきます。いかがでしょうか。バン、ダイナミックなフォロースルー取れてますよね。今のようにですね、フォロースルーってどういう感じ、抜けていくの、どれぐらい大きいイメージなの、今のようにやっていただけると、まあ、かなりですね、大きなフォロースルー、プロが取っているようなフォロースルーのイメージに近づきますので、ぜひですね、このドリルを通じて大きなフォロースルーを体感してはいかがでしょうか。今回もご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくお願いします。インスタグラム、ツイッターでも YouTube にない動画を発信しています。ぜひフォローよろしくお願いします。コロナに負けるな。